これ以上後ろに下がってしまうと今のような展開が待っている、そうするとどうすればいいのか、ボレーに出てください。その時にセンター抜かれがちです。このボール勇気を振り絞って4番の彼女がぐっと斜め前に詰め込み、このフォアハンドで打たれる時にこの4番の彼女がぐぐっと前の方向に入り込めるかどうかというのは、先ほど説明をしたポテッとそこに、一つ目に説明したポテッとそこに落ちるか、もしくはこの辺りにチャンスボールとして、勢いのいいレシーブが返るとこの辺りにチャンスボールとして、返ってくる、返球されてくることを、そこから少しずつ前に入っていく。で、チェンジをした後に、このチェンジをして3番と1番チェンジしよう、チェンジしてそこから打つ時にぐっと前に入り込み、